4日午前11時半ごろ、ロサンゼルスに向け成田空港を離陸したアメリカの貨物機ポーラーエアカーゴ752便がエンジントラブルを理由に引き返し緊急着陸しました。国土交通省成田空港事務所などによりますと、乗員4人に怪我はありませんでした。離陸後にエンジンから火が出ていたという目撃情報もあり、国土交通省が詳しい状況を確認しています。